知らんけどラジオで毎回言うてますよこっちとらこっち驚いてよリンク送っといたもんはい、じゃあ川辺ちゃん行けるときまた書籍トークしたいね。これのライター川辺ちゃんしてくれてるからさ、彼女から見たこれみたいなのもあるし。サウナから始まる隣の川ちゃんの知らんけどラジオ。おはようございます。瞑想できるサウナはそうですね、私はニヒタルサウナ、東京のね東陽町の方にあるんですけど、そこのサウナ室の3段目の一番奥にだけ1人だけ入れるポコッとこうくぼみがあるので、そこに入ったら瞑想モードになるので大好きです。川ちゃんです。そしておはようございます。瞑想できるサウナはトトパの女性フロアにあるスチコです。完全にフルフラットで寝られて蒸気で蒸されるとしっかりと瞑想できます。静岡サウナ協議会エヴァンジェリストのカッキーこと柿内まりやです。ようこそお願いします。カッキー来てくれました。はい、ありがとうございます。4回目4回目ねスペシャルゲストって1回目言うてるのに、はい、気ぃついたら4回も出てもらってるっていう。めっちゃ来るじゃんっていうどうですか、1回出てみてそれこそね静岡の方々とか、なんか反響とか反応ありました？そうですね、結構ご紹介した施設さんからそのインスタのストーリーとかで何分何秒ぐらいに紹介されてますとか言っていただけたりして、なんかこうやってね広まるならすごい嬉しいなっていう、私が出る意味があるのかなって思いますね。すごいじゃん、もうなんか元アナウンサーの領域超えてきたね。もう本当なんか元アナウンサーだったのが忘れるぐらいサウナにどっぷりねそうね、僕の前ね知らんけどラジオでカッキー会聞いてくれたリスナーさんが、はい、カッキーさんってお話上手ですねって言ってたのよお話上手が、はい、アナウンサーさんやからねもともとって言ったらとかって言ってて、なるほど。多分ねもうサウナの人で定着してるんやと思う。そっちになっちゃってるんですね。そっちサウナの人で実はアナウンサーもちょっとやってたよぐらいの。そうあとやっぱりサウナ愛がすごいちゃんと伝わったから嬉しい、やっぱそのイメージになったんだと思うよ。ありがたいですね、はい、ということで今日は瞑想サウナから入りましたが、はい、7月8日第38回ということでタイトルコールさせていただきます。サウナから始まる隣の川ちゃんの知らんけどラジオ、はい38回、はい、お願いします。お願いします。どんどん行きましょう。じゃあ概要お願いします。はい、この番組は40歳の現役会社員にしてマネージャーの川ちゃんが働くみんなのリアルな悩みや楽しみを一緒に笑い飛ばしたり、ちょっとためになることを考えたり、そんな隣感覚のトークで週の真ん中ちょっと憂鬱になりがちな水曜日の朝を少しだけ軽やかにスタートできるお手伝いができればとお届けしています。はい、さらに番組後半には新オープンサウナ情報もお伝えしますので、お楽しみに。はい、ありがとうございます。水曜日だもんね。はい。いやそう月火ハードやったなって思う時とか結構あって、たまになんか仕事してて今日の会議とかやばかったなとかめっちゃ使ったな今日残業したなと思ってパッてスマホ見たら、曜日火曜っていうのを見た時にあります。ちょっと待ってくれと、まだまだ折り返し地点でもないじゃんっていう。体感木曜やぞ今日みたいな。わかりますわかりますね。本当に願わくば金曜であってくれみたいな感じなのに、火曜っていうのを見た時のこの水曜かしたみたいな絶望感。そうっていう時にね朝ちょっとこれを聞いて、クスッとしてもらえればと思いますんで、はい、はい、でね最近ね今回7月8日の回ですけどサウナ会をめっちゃやってきたのねカッキー、はい、前回とかもそうだけどサウコレかけるくん来てもらって、サウナ旅とか、和歌山、岡山、名古屋、いろんなとこやってきて、ちょっとサウナ専門チャンネルになりつつあるので。あれ、サウナ専門チャンネルじゃなかったですか？一応ね会社員が言うてますんで、なるほどなるほど。ちょっと今回企画を、やりましょう。今週は働くお悩み相談会ということで、こちらスタッフの方々が悩みを抱える人々にリアルにインタビューしてきてくれてますので、そこを私もそうですしカッキーも一緒に答えていければというふうに思います。お願いします。じゃあ早速1人目の方お悩み聞いていきましょう。25歳鈴木です。自分は今社会人になって、2年目になるんですけれども、すごい大きい夢っていうものを抱えています。それをいわゆるその15年以内に叶えたいなと思ってるんですけど、自分の今の実力とそ
その15年以内に叶えたいっていう大きい夢がどうやっていわゆるアプローチすればいいのかであったりとか、その夢がもう本当に漠然と大きすぎるのでどうやって頑張っていけばいいんだろうっていう不安にかられています。なのでそういう時に対してのその、一歩ずつのアプローチ方法だったりとかマインドセットみたいなものをお伺いできればいいなと思ってます。なるほど。まずその大きい夢が気になりすぎますけどね。もうプロボクサーじゃない？プロボクサーになる。会社員からの。こっからの15年以内に。15年以内に。確かに15歳がまだ40歳か。25からやから。40歳か。40歳。40歳ボクサーではなさそうやな。ではないのか。なんだろうね。いや、ありがとうございました。ありがとうございます。会社員で、今25歳、そして大きい夢に向かっていくための準備方法を知りたいと。アプローチとそのマインドの持ち方を知りたいっていうことらしいです。めっちゃ気になるな、その内容。そうなんですよ。その夢がなんか会社の中でのなんかね、役員とか経営層とか、この会社背負っていきたいんだみたいな、ちょっと40歳って私がまさにその世代なんで、なんかそういうイメージなのか。でも大きな夢を叶えるだからちょっと違うのかな。しかもとてつもなく大きな夢って言ってたので、言ってたよね。本当にプロボクサーも本当に全然なくはないね、ぐらいのアメリカで興行で成功しようとしてるとかかもしれないですね。いや独立してなんだろうね。ありがとうございます。ありがとうございます。どうするかき。でも私が思うのは、その私も会社を辞めて個人事業主としてやっていくっていう、その特に大きい夢があったわけではないんですけど、ちょっと新しい道を進んだ身としては、一番良かったのはいろんな人と会うこと。とにかく結構そのなんか別に今日の会行かなくてもよかったなみたいな、そういう空振りの時ももちろんあったんですけど、なんかただのなんか若い飲み会じゃないかみたいなのとかなんかあることもあったんですけど、とにかくいろんな人に会うとなんかつながるんですよ。ものすごい遠いところからぐーっとつながったり、面白かったのが6年前ぐらいに会った人と再会してお仕事につながったとか、そこからまた枝分かれしてお仕事になったりとかがあったので、なんかもう意外と関係ないかもって思う人でも会ってみる、いろんな人と。とにかく結局仕事とか社会って人と人だと思うので、なんかそれはいいのかな。どんな大きな夢、小さな夢でも生きることなんじゃないかなって知らんけど思いました。素晴らしい。鈴木さん頑張ってください。母ちゃんさんからそうか。ごめん。いや、そうだ、僕ね25歳の頃ちょっと思い返してたんですけど、ちょうど僕大阪から東京に転勤したのが26なんですよ。だから25の時にその当時の役員に会議室呼び出しがあって、東京で新しい部署立ち上げる新規メンバーを全国から探してると、でそこにお前ちょっと若手だけどチャレンジしてみないかと言ってもらって行ったっていう、そんなタイミングだったんですね。だからその当時何考えてたかなと思ってちょっと思い返してたんですけど、逆にね、僕この鈴木さんと反対の思考を持ってるなと思ったのが、あんまりなんか大きい夢をこう叶えて現実とのギャップでやられるみたいなというよりは、もう今の方に集中しすぎてて、今日はお客さんがどれだけ笑顔になるか、でそれを自分が建築とか、僕オフィス作りとかやってたので、オフィス作りを通してどう貢献できるかっていう自分が面白いと思うポイントをこう見てずっとがむしゃらにやってたって、そういうタイプだったんで、逆になんかそんだけ大きな、ね、夢というかそういう展望や目標があるわけなんで、いやすごいマインドを持ってる方なんだなと思って、そうですね、若干尊敬してました。20代でそんな先のことを長期的に考えるっていうのはすごいですね。でも本当毎日その目の前のことやってればちりつもで結果大きい夢を叶えたとかってなりそうですもんね。そうで、結構ねこういう方が陥りがちというか思うのが、なんかその悩んでいることを、その夢の内容がどうというよりも、自分の現在地とその目標に対するその目的地、結構山の登り方とかってよく言うんだけど、その登山すると考えた時の、それ今麓にいるわけね、日々歩いてるんだけど登山をしてると、登ってんだけどその頂上の位置が分からんから、
あーどれぐらいのペースで歩いてったらいいんかも分かんないし、はいもっと言うとその靴が分厚いそのねくるぶしまである靴がいいのか、浅い靴がいいのかも分からないとか、なんかその現在地とその目的地の距離が分からんことが課題であって、でそれが見えてきたら歩きやすくなるみたいな。で時にはその歩くだけじゃなくてちょっと山小屋で休憩してもいいかもねみたいな計画もできるじゃん。確かにそういう作戦とか対策ができるようになりますもんね。そうだからもしかしたらその漠然と大きい夢にみたいなことをちょっとインタビューでおっしゃってたので、はい、なんか一つはその山に登るこうどういう山登ろうとしてるのかなみたいな解像度を上げる、はいなんかそれがすごいこうおすすめかなと思っていて、でそをれをじゃあどうやって解像度上げんねんってなってくると、僕はよくやってたのは、まあその夢の内容にはもちろんよるんですけど、その夢を叶えてる人に、会いに行く。結構だからカッキーのね人に会うっていうのはすごい僕もいいなと思っていて、はい、僕当時の夢はねおもろい一級建築士になるっていう夢があって漠然としてますね。家の壁に書いてたんですよ。おもろいっておもろい一級建築士に俺はなるってホワイトボードにねワンピースのルフィみたいに海賊王だ。本当書いてて、はい、そうなんでそう思ったんかなってちょっと考えてたんですけど、当時一級建築士とかそういうまあ設計が上手い人デザインが上手い人っていうのがいっぱいいたんだけど、ちゃんとお客さんにそういう価値を自分の言葉で伝えれる、もっと言うとどんな暮らしをしたいのかまでプレゼンテーションでちゃんとイメージできて伝えれる人ってはい、どれだけいるんだろうって、確かになんていうの巨匠みたいな人はいるけど、はいあんまりこうお茶の間のその一級建築士に僕は会ったことがなかったんですよ。だったら確かに僕が得意なのはそういうね言葉とかを通して人に伝えるコミュニケーション得意だったので、はい、なんか一級建築士っていう資格、超難関なんですけど、それを30歳までには取ってで30歳からはその力を生かしてお客さんに喜んでほしいなって思ってっていう目標を持ってましたね。だから僕にとってはとんでもなく難しい壁だったので、この鈴木さんのちょっとね種類に合うかどうかですけど、はい、そういう目標でありうん悩みというか僕も持ってたので、だからそういう時に僕がやったアクションは一級建築士の人に会いに行くっていうのをやって、おー、それもいろんな方ですか？面白い方、真面目な方、そういろんなタイプのの一級建築士なんて名刺交換するんですよ。名名刺交換したらよくそのね会社名と名前の上に一級建築士ってこうライセンスを書いてたりするんですよね。はでそういう方の名刺をコレクションしてい、へ僕ファイルに閉じてたんですよ、クリアファイルに。はでその本パッて開くと一級建築士って書いた名札ばっかりがもう10枚20枚最終的に50枚ぐらい貯まったんですけい、ど、すごい、 5年ぐらいかけてずっとそれを貯めてて、するとねこうパーってパラパラめくっていくと、なんかみんな一級建築士という属性だけど俺がなんかやりたい人ってこの人とこの人とこの人の感じの立ち回り方とか、この人の伝え方すげえ参考になったなとか、かっこいいなみたいな具体化したのね。で反対にあのタイプはなんかちょっと悪く言うわけじゃないけどね、はい、なんかクールすぎてわかる？なんかか写真が白黒の建築家みたいなイメージでこうなんか肘ついるじゃん。いてる感じのイメージですかね。俺の世界についてこいみたいな、っていうのよりは俺はちょっと寄り添った感じにしたかったから、なんかこういう感じかなっていうのは輪郭が出てきたのね。それがなんかさっき言ったその山の登り方やなと思って、はい、だったらこっちの人たちのイメージする人たちになるには何が必要なんだろうって置いてみたら山がピーンとこうクリアになったのよ。おー、そしたらやれこう設計技術を高めるだけじゃなくてそこのどこに着目したのかっていうのを自分で表現できる必要があるから、それをノートにこう紙で書けるように、しかも長くならないように1分2分ぐらいでその設計のポイントを表現する練習をしてみたりとか、結構具体的なハウが出てくるのよ、っていう感じになったっていう僕の当時のエピソードがあるので、もしよければ鈴木さんなんかその山の頂上はどの辺なのかをやってもらって、そのための歩み方をこう解像度上げてもらったらいいんちゃうかな。確かに知らんけどっていう話ですね。うんけど偶然やけどカッキーが言ってるその人に会いに行くっていうのは、まさにね俺もそう思うから、もうすごく感じてます。フリーランスになって、ね、一番強く感じてる。いやそうだよね、はい、特に今そのチャット GPT とか AI が進化すると、はい、なんかね分かった風になっちゃうっていうのが結構危ないんだよね。そうですね、軽い情報だけ入ってて上っ面だけ入ってシンクったところは意外と分かってないみたいな。あれ結構ビジネスにおいては本人にとっても結構危険で、それでなんかこうっすよねってパッてお客さんとか商談で返しちゃうと、この人分かってるんだって変に信頼されるから、逆に言うとそれ以降の情報を持ってないのに、
逆に裏切っちゃうのねそれって。そうですよね。あ、ごめんなさい、僕それ以上はちょっと知らないんで調べますね、チャッピーでみたいなやったら、うん向こうもチャッピーで調べたら同じ情報になっちゃう。そうですよね。そう、うん、それを求めてるというよりはやっぱり一時情報、はい、その人が体験してうんとなり肉となり実際に失敗も成功も含めて自分で肌身で感じたことこそに重みが出てくるから、はい、なんかそういうね体験とかその人に会いに行く、うん、なんかそういうことに特に20代の方ははい、投資してもらえるとそうですね、いいんじゃないかな。いろんなところに行ってちょっと時代錯誤かもしれないですけどノミニケーションとかもいやありそうよますし、そうよ、ね、まあもなんちろんか俺嫌だなとか、はい飲み会は嫌いだしとか、まあ、それで止めるのも全然いいんだけど、はい、やらずして文句言うのと、うんやってみてから文句言うのは全然違うから。ああそうですね。そう、本当にまそうですねずは一回やってみてね、合わないなと思ったら引いたらいいし、あですです。そうっていう感じなんで、鈴木さんはいもちろん15年後、はい夢を叶える像だと思うので、はい、ぜひ頑張ってください。頑張ってください。応援してます応援してます。はい、という感じで、もう一人はい、いらっしゃるということなのでお願いします。ニックネームはコーンです。年齢は44です。で職種は金融です。まあ中間管理職なんで、その間にいるので挟まれることが多いんで、まあその辺をもうちょっと良くなればいいなとは思いますね。はい、グローバル企業で働いてるんで、日本にいない上司、現場にいないところと、あとまあ日本にいる現場の上司との間とか、なんか難しいなと思うことがありますけど。若い子は、まあ、結構アグレッシブに、まあ、いろいろやってみたいって言った反面、まあ、やっぱ最近 AI とかも出てきてその古い考え方とかもあっても上の人たちはやっぱ今までこういうふうにやってきたんだからっていうそういうなんか難しいその新しいところと古いところのギャップその辺を入れるのがやっぱ難しいなって思いますね。なるほど。なるほど。一気に重みましたわね、みんな具体的すぎて。そうですね。面白いな。年齢的にも44歳。いや、なんかもう哀愁感じるよね。なんか声に憂いがありましたね。あったね。何回も選択してちょっとゆるゆるなってそれではパンと張って頑張ってる人みたいな、はい、そうですね。いや大変そうだ。その年齢もそうですし、なんか海外とのやり取りもあるっておっしゃってたんで、そうね、20、30で大変な中間管理職ですよね。コーンさん、いやわかるよ。僕も中間管理職やもんね。そうですよね。どうですか。いや中間管理職ね、面白いけどね。僕はなんかもちろんね大変なこといっぱいあるんですけど、はい、まあ上と下両方あるからなんか変化が起きやすいじゃないですか、うん、一方通行だけで変えるだったら自分が向こう方向一方向ですけど両サイド見るっていうなんか難しさでもありうまくいくとそれが面白さに変わるんですけど、うん、なんかもう一個ポイントが外資系って言ってましたよね。言ってましたね、海外と。ほんで現場の上司とグローバルのリアルで合わない上司がいて複雑やね。若い子もいてテーマが複雑ですね。いやこの人難易度高いところで頑張ってますね。どうですか、カッキー今の聞いてみて。私が結局中間管理職にならないまま会社をそうかそうか。でも若手側で上司とかはいたわけでしょ。そうですね、上司もいましたし、結構なんかこういう言い方も良くないのかもしれないですけど、本当に今の若者って私の年齢でも全然違うなって思うんですよ。ちょっとね、カッキーが今の若者って、いや私32の代なんですけど、はい、それでもやっぱ5、6個違うと全然考え方が違って、ああそういうことね。はい、そっかそっか。それ私でさえ30代の私でさえそう思うってことは、多分40代の方から見たそれこそ新卒の24とかってもうなんかもう未知の生物みたいに見えてるんじゃないかなって、本当に感覚が真逆なんですよ。良かれと思ったことがストレスだったり、なんかあったの？それは上司とその意見というか方向性実は食い違ってたみたいなことがあったの？そうですね。ちょっと待ってね、なんかテレビ局のちょっと闇の部分でやめてね元アナウンサーだからみたいな感じでぶっ込んだらいいか、知らんけどでいけるか。知らんけどで全然いけるんですけどまあその話せる範囲で大丈夫だからね。そう全然まあでもアナウンサーって結構個人プレーなところがあったので、またちょっと違うかなっていう感じもあるんですけど、なんだろうな、若い子はっていうのちょっとあれですね、年齢感じるようになってきましたね。なんだろ
難しいな。これ難しいな。ちなみになんかこの方の悩みって何でしたっけ？中間管理職で板挟みで、そんな中プロジェクトを推進していく難しさみたいな話でしたっけ？そうですね、それもあるし、あとその古い人と若い人の今中間だからって、うんその AI を導入したいのと、古い体質をそのまま置いてああ、結そうかそうか。構最後ありましたよね。あ、そうかそうか。そこでの体質の話か。せめぎ合いみたいはいはい。あ、オッケーオッケな、ー。まだ本当中間ですよね。わかりました。ありがとうございます。確かに AI ということで、ね、中間管理職の悩み、いやすごい共感できますし、僕のちょい先輩の世代の方だし、何よりねグローバル企業で働かれている、さらに金融、いやだからこの方すごいと思うよ。すごいストレスを抱えながらうん。頑張ってらっしゃるんですね。すごいよ。だって会社員人口が6000万人か7000万人ぐらい日本いる中で、こういうなんか管理職になってるのわずか数%らしいのね。へー。だからそんな大半の人がやってることじゃなく、まずね中間管理職にチャレンジしてる時点ですごいことよって思って、本当にそうです。いやっていうのがまずありつつ、さらに上司が2つ特殊でとか、若手世代の AI とかの新勢力の発想と、あと上の方でいうと昭和だよね、多分50代60代のそうですね。まだバブルでやってる方々も60前後がいるだろうから、はいそういう方の考えもあってっていうのはあると思うんですけど、どうだろうな、僕がアドバイスできるほどそんなっていうのはありますけど、僕が心がけてることで言うと、僕この世代になってきてこの役割になって自分自身になかったものが一つあったんですね。足らないなと思ったことが、僕喋ることめっちゃ得意だったんですけど、聞くこと得意苦手だったんですよそう、聞くの苦手で、はい、とにかく喋っちゃう。そうだからね、ビジネスでいうと傾聴力ってよく言うんですけど、コーチングとかにも使われる手法の一つで、なんか物事を僕プレゼンテーションするの得意なんですよ。この本がいかにいい本なのかっていうのを多くの人に伝えるとか、相手に困ってることに伝えるみたいなの得意なんですけど、逆にこの本に対して興味持ってくれた人がなんで興味持ってくれたのかっていうのを思いはかる力やスキルがあまり経験としてなかったんですね。でそれが傾聴力だなと思っていて、でそれは僕プレイヤーの時代はそれでよかったんですけど、マネージャーになったらね、喋る量 30%、 それよりも聞く量 70% ですね。へー。僕はそれしてからうまくいくようになりましたね。なるほど。ちゃんと聞くとやっぱり変わりますか？全然違う。だってそもそも相手の心が開いてない状態でどんなにいいこと言っても入っていかない。なるそうだからもう整う前の準備ができてないのに急にサウナ室入っても汗かきづらいみたいな現象になるわけよ。そうお酒僕もめっちゃ飲んでからサウナ行くとかよくないでしょ、同じサウナでも。だからそのね、事前準備がどこまでできてるかっていう中で聞く力を養うっていうのはもう僕はすごい心がけてることですね。確かに。で特にこういう中間管理職のグローバルとか国内っていうレイヤーであったり、経営と現場をつなぐっていうレイヤーであったり、もっと言うと若手とね世代をつなぐとか、結構何かと何かをつなぐっていう行為が必要なのが中間管理職なんですね。だから現場の方では困りごとがあって、私たちはちゃんとやってるのになんでできないんだって現場は例えば文句言ってると、けど経営側はいやいやそれができる環境を整えてるのになんでできないんだって、こことここがさ全然違うこと言ってたらさ、会社としては運営がままならないじゃない、でそういう時に登場するのが中間管理職なのよ。そうか。そう潤滑油。そうよ。そう潤滑するための人なのに、じゃあ現場で今どんな悩み事持ってて経営はどう思っててっていうのを聞き取る力がないと、僕はこう思うんだだけ主張してるマネージャーだと、やっぱりいやあなたの考えはそうだけどそもそもつなぐ行為にならないよねっていうことが起きるので、僕は結構聞く力7割、傾聴力7割はすごい心がけてますね。確かに聞くって大事ですね。大事。アナウンサーもなんか喋り上手なアナウンサーってイメージあると思うんですけど、本当に上手なアナウンサーって聞き上手な人なんだよって私も言われたことあったので、やっぱインタビューする時とか。そうだ、プロがいたわここに。そう一応8年やってたんで。俺アナウンサーの前で傾聴力使うやん今。ごめん普通にアシスタントトークしてたね。いやちなみになんかテクニックかもしれないけど、そういうなんか学んだことというか意識してることってあるの？傾聴。そうですね、やっぱいかに気持ちよく話してもらうかが
大事なので、大事ね特にインタビューとか本質やな。なので相槌を大きくするとか、すごい私はあなたに興味があるんですよっていうのを前面に出して素晴らしい。聞くっていうのが本当に大事で気をつけてましたね。素晴らしい。そのさ、まあ、もう一個突っ込むとさっきのコーンさんからすると、はい、その興味持ってる環境もいいだろうけど、ほら急にグローバルでとかなったらさ、はい遠すぎてその感覚がね、興味持てない時にどうやって興味持ってるみたいなのある？うわなかった？今までアナウンサー仕事してて、あれこの内容私全然面白くないなみたいななかった？やりますよ。あんのかい？ありあんのかい？人間だものそれは、まあ、そうだよね。ありますけど、うん自分なりに調べて、うん、多分自分なりに調べたら何かしらの共通点が見出せたり、いやあ本当に興味ないことって多分そんなないと思うんですよ。そう何ね。かしらだからまず調べる、ああ、なるほど。調べて何かしらの共通点を見つけてはいはいはい。興味を引き出す、自分の中の。ああ、素晴らしい。面白ポイントが自分の中に何かあるはずだから、はいそこにまずは探索しに行くってことね。そうですそうですそうです、まず見つける。いや、そうそう。今のすごいいいことで、つまりね、興味を持つって好奇心だと思うんですよ。はいで、僕仕事において好奇心ってめちゃくちゃ大事だと思っていて、これを好奇心モードがなかったら、全ての仕事がね、作業になっちゃってやらされになっちゃうのね。わかります。上司にあれやっとけって言われたからやりましたとか、会社が言ったんでやってますとかってこう受け身になった瞬間、その人の魅力とかがね、スピードとか質がぐっと落ちるっていうのが僕自身も経験してきて学んだこと。もちろんね、文句言いたい気持ちとか何かのせいにしたい気持ちもあるのよ。そういう時は一回サウナ行ってもらって一回整ってもらえると、翌日から一回フレッシュな頭になるから、その上でいやでも違う見方あるんちゃうかなみたいなんで見てみると、意外とその好奇心ポイントが自分にできて、でその好奇心っていうエネルギーがあれば、それ傾聴が生まれてくると思うのよ。なぜならもっとあなたのこと知りたい、ね、好きなラーメン屋さん行ったらこのラーメンの麺はどこからできてるんだろう、産地はどことか、大将の思いはとか、ちょっと興味も湧くじゃないですか。まあそれと同じで、だからどんな環境にいても中間の方とか何かをつなぐ役割の人は好奇心をエネルギーにしてください。そうですね。まずそのドアを開けてもらって、はい、好奇心のドアを。いや本当に。そして国用は120周年のブランディングで好奇心を人生にっていうコーポレートメッセージを作ってるので、うちの社員は結構好奇心もりもりチームが多いです。ワクワクチームですか？はい、いいですね。しかもね、そういう人ってもともとワクワクしてる人なんじゃなくて、全然一般のノーマル、もちろんテンション高い時もあればね、不機嫌な時もあるんだけど、多分ね、その好奇心を生み出す作法とか環境、それが上手なんだと思う。はい、ぜひ国用もそうですし、そういうことをですね、こちら整えるという本に急に言っちゃった。すごいシームレス。シームレスだね。すごい滑らかにいきました。いやだからね、なんかこういう悩み聞いてて、分かるなーって今思ったから、整えるっていう本に本当に超忙しい人でもご機嫌に働けるために何がいるんだろうってちょっと考えてたので、ぜひちょっと読んでもらえると嬉しいなと思いますし、何より外資系金融でこんなにね、中間管理職ってことは会社からもね、すごい期待されてる方でしょうから、ぜひ頑張ってほしいと思います。応援しています。そしてせっかく知らんけどラジオなので、こういうお悩み相談もそうですけど、こんな時サウナ施設や銭湯でなんかどういうのやったらいいんじゃねみたいなのあります？鈴木さんとコンさん2人ありましたけど、なんか僕思ったのは、冒頭に僕ニヒタルサウナの紹介したんですけど、ぜひねニヒタル行ってほしいなって思うんですよ、このお悩み持った2人に。というのも、一人で瞑想できるサウナ室あるんだとは言いましたけど、出てから水風呂もその柱の横になんかね、6人ぐらい入れる水風呂なんだけど、1人はその柱の底までボソッと入ったら他の人とちょっとね遮断されるスペースがあるのよ。でそこ出て、この休憩ゾーン行ったら 5,6 人で座るとこもあるんだけど、1人でまた奥まって座れるとこあるのね。つまりそのなんか瞑想とか一人リズムをこうサウナ体験の中で作れるっていうのを絶妙に設計してくれてる場所がニヒタルなので、素晴らしい。ぜひですね、こういうなんか悩み持ってんなって思う時に、あんまり良くないのはもうデスクで悩まないことですね。そうですね。そうです。悩みをそのままデスクで悩んじゃうと解決しないまま仕事する場所で使っちゃうから、モヤモヤが続くのよ。ずーっと残って。そう、悩んだら深くなっちゃうから、もうそういう時はスパッともう仕事切り上げて、ニヒタルサウナに行って、瞑想してください。
終わる頃には、ほぼ悩み消えてます。おすごい西樽の力、じゃあ西樽の底にいる人見たら悩んでんだなって。そうそっとしてるだけですよ、逆に。そっとしてて話しかけないでそこのゾーン入ってんなっていう人は大体サウナハットも深めにかぶってるから。あ、もう遮断してるんですね。そうもうそういう人にその話しかけるなんで、もうそんなのしなくていいから、はいお互いのリズムで入ってもらうのがいいと思うので、はいぜひとも、西樽さん行ってみてください。はいよかったですかね、こんな感じじゃないで相談。回答できましたかね、真面目に解決しましたかね。なんか力になれてたらいいんだけど、はいこんな感じで、でもね、はいスタッフチーム結構リアルな悩みをまた集めてくれたんで、うんはい、またねいつも楽しみにしてまはい、す。皆さんコメント欄からも受け付けてますのでね、はい番組の感想やメッセージも大募集です。はい、はいということで終わる前に、冒頭にお話ししました、ここで今週の、新オープンサウナ情報ですね。はい、はい、一つ教えてください。前もね少し紹介したのかな、黄金湯の新宿店、出た。これがもう配信タイミング的には多分オープンしているのかもしれないんですけれども、黄金湯有名やからね、もう錦糸町で黄金湯と皆さん銭湯リノベのね、もう最先端。老舗の、黄金湯の2号店として6月末にオープン予定ということで、うん内装がきっとね母ちゃんさんも詳しいと思うんですけど、大阪万博のパビリオンとか、そうね東急歌舞伎町タワーを手掛けた建築家の永山優子さんが担当されていると、素晴らしい。いう尊敬する方です。おーはい。ということで、自社醸造ビールを提供するビアバーが併設されていて、うんサ飯も充実はいしているんですって、でエクスペリエンスアドバイザーには清水美里さんがすごいね。担当されているということで、エクスペリエンスアドバイザー。素晴らしいね、なんかそれぞれのプロフェッショナルの方が力を合わせるっていうモデルっていう面白さと、あとね、女性の感性、建築家としても永山優子さんの女性の感性でね、いろいろな作品手掛けられてるんですけど、に加えて清水美里さんね、はいもちろんサウナ界で知らない人はいない、うん日常的に世界中飛び回ってトランジットとかもね雑誌出されてるような方ですから、なんかそういう方々が見る景色の中のサウナってどんなのができるんだろうっていうのはワクワクしますね。非常に興味があります。うんなんか大体男性側とかのチームで作ってでレディースでやりますみたいなのが今まで多い中、は結構この逆パターい、うんうんンでそれがどういったものを生み出されるんだろうみたいなのは本当に体験してみたいですね。そうですね。はいもうオープンしてるのかな、ぜひね行ってみたいなと。はい、多分これ公式のねインスタとかもそうですし、はいクラウドファンディングとかでも非常に話題のある施設なので、ぜひとも SNS とかご覧いただいて最新情報を見ながら、はい、動いてもらえたらと思いますし、はい僕らもちょっと行ってねレポートとかうんしたいなと思うので、はい、まだの方もしくは関西とかねいろんなエリアの方々も楽しみにしていてください。はい。さあ、そしてはい、あ、書籍の方は、またさっきねこうやってシームレスにありますがシームレス紹介させていただいたんですけれども、はい。今日がこれ7 7月の8日ですね。 8日っすよね。ありがたいことに先週かJ-WAVE さんでお、まあね関東でこのラジオ知らない人はいない、僕もずっと聞いてる J-WAVE さんでも実はこの書籍紹介させてもらって、いやおありがたいですー、いね。やいいですね。いろんな人に届いて、いやそうなんです。うんなんかめちゃくちゃ忙しく働く人はいっぱいいると思うので、なんかそんな人が今日から始めれる習慣はい。をこの本を読んで一つでも身につけてもらえれば嬉しいなと思ってるので、はいぜひとも、見てもらえたら嬉しいです。はい。はい、ということで、ここまでのお相手は川ちゃんこと川田直樹と、静岡サウナ協議会エヴァンジェリストカッキーこと柿内まりやでした。はい、カッキーありがとうございましありがとうた。ございました。また来週水曜の朝7時にお耳にかかりましょう。そして皆さん今週も仕事頑張っていきましょう。せーの、いってらっしゃい。ありがとうございます。むずい。ありがとうございます。ねむずい。難しい。いや、これめっちゃむずい。良さそう？悩みの話。